で、はなちゃんと同じような子がおったんよ。生まれてからずーっとな、日本で暮らしとった。で、3年生から韓国に来たんだって。はなちゃんはな、お父さんが韓国人で、お父さんが言っとることも全部わかるだろで、話せるが。でもその子はな、聞くこともわからんし、話すことももちろんできんかった。それなのにいきなりな、韓国の小学校3年生から始まった。わからんじゃろ。話せんのよ。聞こえんのんよ。怖いじゃろ、すごい。でもその子な、頑張って毎日通ったんだって。大人のだけもちょっとずつでき始めた。韓国の日本のなんか歌とかアニメとか好きな子が多いだろ。そういうお話とかいっぱいしてな。はるちゃんおならしないでください。はいはい。でな、ちょっとずつできるようになった。アニョハセヨが分かって、次はカムサハミダが分かって、カムサハミダが分かったら次コマクスミダっていうのが分かって、ちょっとずつ話せるようになったんやって。自転車も